さあ、お楽しみの時間。まあ、プロには選ばれてると思うんですよね。大明くんが指名されるといいでやんすけど、他人事ながら心配になってきたでやんす。そんなこと言うなよ。もう大丈夫だから。絶対選ばれてみせるから。球団を選ぶ。どうしよっかな。俺の好きな球団でいいっすか。ロッテでいいや。やっぱロッテだな。まあ、ドラフト1位はないだろうな。うんうん。まあ、ないよな。2位来るか。何位だろう、呼ばれない。3位ぐらいで来てもおかしくないと思うけど。うっそ。え、待て、ちょっと待って、マジ、え、嘘嘘、ちょっと待って待って、嘘嘘、嘘だろ、ちょっと待ってくれ。まだ望みあるでやんす。ケービルテビア最後まで今生中継でやんす。お前さ、甲子園出場したんだから、え、少なくとも選ばれると思うんだわ。ちょっと待って。まだある。まだか。5位来るか。5位は来るな。は？え？ちょっと待って、ここで選ばれなかったらもういつもの俺になっちゃう。は？ええクソだろ。あ、分かった、ちょっと待って、プロの死亡届出してなかったんだわ。多分それだわ。え、多分それだわ。え、お前、ちょっと、え、もう一回やり直せって。は、ふざけんなよ。え、マジで？嘘。これ。ゲームオーバーかな。嘘やろ？11月、早、あれから4ヶ月も経ったのか。今日はドラフト会議、ついにこの日が来てしまった。え、大丈夫なのこれ。果たして指名されるのか。さすがに緊張してるみたいだね。葵先生、ちょっと葵さんが、上層部の人間とさ、パコパコやってさ、ちょっと公明のこと指名お願いよとか、そういったことしてくれよ。お願いでよ。俺のこと好きだったらさ、祈るしかないね。なんとかなるなる。ほんとかよ、お前。指名されなかったらどうしよう。緊張するな。小宮くん、もうすぐ始まるでやんすよ。ううん、緊張するでやんす。俺全然だだだだだだだ、大丈夫さ。めちゃくちゃ緊張してるでやんす。そりゃ人生が決まる瞬間なんでね。いよいよでやんす。まあドラフト1位は無理かもしんないけど、まあ選ばれるでしょ。うわー、カイザーズ、嘘だろお前。俺と同じチームでありながらさ、まあホームラン打ったのもな、こいつだったからな。こいつ1位なんだ。え、水木ちゃんも選ばれてる。しかもクオンまで選ばれてるし、マジかよ。当選じゃねえだろ。同じチームの中だったら俺の方がこう注目されてんだろ。キャプテンなんだからさ。ラフティーダンス第3位、安いベイスターズ。あ、 TV 中継終わっちゃった。あとはラジオで聞く。まあ5位ぐらいで選ばれるかな。うん、は、ちょっと待って。え、これで終わり？ついに指名されなかった。しょうがないでやんす。運がなかったと思って諦めてでやんす。は？これ育成枠とかないの？運じゃなくて実力だよね。うーでやんす。こうして。はぁ！月日は願う。え？え、結局婚約できなかったわ。最悪。あ、今日はドラフトでやんすね。テレビをつけるでやんす。まあ、さすがに。まあ、ドラフトの評価ってか、スカウトの評価結構上がったんでね。うん。まあ、おそらく、まあ、ドラフトにはかかると思いますけど、社会人野球で3年、プロに進む者にとっての勝負の年、今年のドラフトで示されなかったら、プロの器ではないこと、プロの器ではないと証明されたということだ。高校、社会人と俺はプロ野球を目指してここまで頑張ってきた。俺の青春、人生をかけた夢への戦いに今日一つの答えが出る。どんな結果が出ようとも、俺はその答えを受け止めよう。
その答えもまた俺の人生なのだから。あ、始まったでやんすよ。ドキドキ。第1回選択希望選手1位、怒り守る、怒りコンゼルン。さすが怒りくんすごいでやんす。以上の結果。まあさすがに1位2位はね、逆指名の選手ばっかりでやんす。無理だったか。まあ3位以下ぐらいには入ると思いますけど。横浜ベイスターズ3位。やべ、マジかよ、嘘だろお前。やったでやんす、おいらプロに指名されたでやんす。お前が、俺それ以下ってこと。スカウトの目なさすぎだろ。人違いじゃないようだ。矢部くんってそんなにすごかったのか。いかんいかん、まだドラフト終わってないんだ。だってさ、俺このパワフル物産のキャプテンなんだけど、しかも部長にも成り上がった有能な本当選手なんだけど、ちょっと、あ、来るでしょさすがに。4位、5位、6位。え、ちょっと待って、やばいやばいやばい、嘘でしょ。以上でドラフトが終わります。え、育成枠とか。は？大丈夫なんですかこれ。うん。ドラフトの日来たけどさ。うん。絶対買い指名だと思うんだけど。まあさすがに、そもそもね、なんで1位で指名されると思ってんすかね、こいつは。うん。続いて3位指名の発表です。ああドラフト中継は元、もうさあ、もうこのくだり何回見てよ、俺。ダメだったでやんすよ。諦めるのは早ま、まだ早いっすよ。こんなこともあろうかと CS 放送を契約しておいたっす。この時のために、ああやっぱ、あれだね、先輩思いの後輩を持って正解だね。ああみんなに黙って部費で。おお、でかしたぞ。なまき、これで4位以降の発表も乱れる。チャンネル変更でやんす。それではお待たせしました。4位指名の発表です。5位指名の発表です。まさか。6位指名の発表です。さあマジでもう胸くそ悪い、もう見せんじゃねえよ本当に。何が CS だよ。もう大切な部品使ってな、もうわざわざこんな集大をさ晒して、何がしたかったのこの後輩。もう最低の後輩だなマジで。分かってたやろ、だって指名されなかったでやんすね。ダメだったでやんす。でもまだ奇跡を呼ぶ一本の電話が、おっなんだよ奇跡の一本って。電話も鳴らないでやんす。終わった、儚い夢だった。ええマジで終わったんだけど、嘘でしょ。俺世渡り上手ついてたんだけど。うん。